おー、今回もなんかいろんなマークが。ほい、それじゃあ、ゆかちゃん怒ってるな。ということはこっちも？いや、寝てる。ほい、ということで、今回もやっていきたいと思います。じゃあ今回も、この島に新しく住んでもいいよという方が来てくださったので、QR コードを読み取っていきたいと思います。じゃあ QR コードを読み取る。みゆきさん、和み系、第一印象穏やか。特徴、マイペース、ナイーブ&デリケート。素直、気配り上手、みんなに優しい。まったり型、のんびりのびのびタイプ。急がず自分のペースで生きる。でも心配事も多かったりする。服装いいね。お姉さん系か。ほい、オッケー。ほい、それじゃあ早速マンション行ってみよう。じゃあ今回新しく増えた、みゆきさん。入るよ。これは？何のお部屋？どういう部屋？みゆきです。いろんな意味でマイペースな女です。いろんな意味でマイペース。私が知られてる時に部屋に入ると夢も見てることがあるかもしれません。ふんふんふん。なんかあの、床で寝てしまっとる時ってさ、やっぱりなんか、疲れすぎて、ベッドまでたどり着けんかったんかな。ちゃんと布団で寝よる人と、その辺で寝よる人がおるんよね。ほい、じゃあお腹空いとるみたいやけん、コンビニ弁当でもどすか。最近のコンビニ弁当は豪華なの多いよね、結構。美味しそうやなって思うけど、カロリーも高いし。値段も結構。お、なんだ、あまり美味しくなかった？でもまあ、超苦手とかじゃなくてよかった。ね。いきなりそれになったらちょっと。今なんかガクガクなりよったけど、眠いんじゃないの。ほい、それじゃあ、喧嘩は続いている。じゃあちょっと仲裁に入りましょう。ちょ、二人とも気づいて。私ピンポン押したよ。わし、珍しく怒ってます。どうしたどうした。喧嘩喧嘩しました。腹が立ちます。それは落ち着いて仲直りしよう。じゃあ、このイライラを沈めてください。ほいほい。それじゃあね、甘いもの好きですか？ホットケーキを。はい。いただきます。さあ、それで心を落ち着けて。どうよ。お、結構美味しかったようです。気分が落ち着きました。仲直りしてこようと思います。ぜひぜひ行ってらっしゃい。コーラ強いな。ホットケーキに負けない。ケンさん。許してあげてね。さっきまで物の投げ合いしよったけど。てか一体何が原因になったら物の投げ合いなんてするんだ。そんな喧嘩一回もしたことないぞ。許しません。許されない。あらー、そんなこともあるよ。うまくいきませんでした。ダメでした。しばらくちょっと時間を置こう。きっと、時間が経てば解決してくれるさ。お、私の大好きな夜市。ってことでちょっと。お客さん、運試ししてみない？します、もちろん。めっちゃ早足で。あ、いいね、いいね。こういう場所で、ジンベエとかね、そういうの着とるのいいね。じゃあ、福袋を買います。祭りって感じ。一つ目の中身は？おー、インテリア、ホビースタイルが入っていました。ホビースタイルってなんか散らかりまくりやけど。二つ目の中身は？食べ物、サンドイッチが入っていました。私はレタスサンドが好きです。まあ、要はあれだ。レタスとチーズと食パン、あの組み合わせが好きなんだ。三つ目の中身は？お、服、ナースセットが入っていました。いいね、いいね、コスプレシリーズ来たよ。まだ来てね。へい。ナミちゃん、入ります。こんばんは。こんばんは。クラ君と友達になりたいです。お、クラ君、いいやん、いいやん。紹介するよ。どんな話もすれば仲良くなれそうですか？
んーとね、クラー君やけんね。面白い話だな。アドバイスありがとうございます。うんうん。では、ちょっとお話ししてきます。ほいほい、いってらっしゃい。ナミちゃんと同じくコスプレが好きだから。ナミちゃんはヒロインコスプレやもんね。さあどうだ、打ち解けられるか。おお、ダメだった。個性が強すぎたかな、お互いに。そっか、でもきっとこれからだ。じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。じゃあ今回もこの島に住みたいという方が来てくださったので、QR コードを読み取っていきたいと思います。こっちね。ほい、それじゃあ QR コードを読み取る。翔くん、クール系、第一印象クール。特徴、控えめ、注意深い、しぶとい。論理的、口調が淡々としている。きっちり型、何でも真面目にこなすタイプ。おとなしめだけど言いたいことは言う。ルールを破ることはほとんどない。ほとんどってことは若干あるんやね。ほい、オッケー。ガイタンくん、お、入るよ。すごい張り切ってバレエの練習しよる。一週間ぶりくらいですか。あゆなのそっくりさん。お久しぶり。なんかつい最近そのバレエのやつあげたような感じがするのにね。アリスと友達になりたいです。お、いいねいいね。紹介するよ。どんな感じで話したら仲良くなれそうですか？アリスちゃんやろ？アリスちゃんね。あ、聞き手に回ってあげたら？ほら、女の子って自分が話したいっていう子の方が多いような気がする。私だけかな。いや、でも私別に聞くのも好きやけどね。私はどうでもいいか。お、どうだ、どうだ？でも、聞き手にって言っても、結構話しよるけどね。まあでも、そりゃ、相槌ぐらいはいるよね。お、よかった、よかった。うまくいきました。ありがとうございます。いえいえ。おかげで友達になれました。よかった、よかった。お、レベルも上がった。ということで、さあ、次はフラダンスでもどうでしょう。ハワイの伝統的な踊り。どうぞ。なんでフラダンスって言うんやろ。フラって何？これにこれもあげます。お、実用品ミシンをもらいました。ありがとう。お、ユカポーン。入るよ。なんかめっちゃウッキウキやん。なんか人魚の服着とるのに普通に跳ね回りよるっていうね。来たよ来たよ。やっぱめっちゃ可愛いよねここ。お、いいやんいいやん。いいんじゃない。うん、タオくんも最近ちょっとね、友達の輪を広げつつあるよね。お、来た来た来た。めっちゃゆっくりゆっくり歩くね。元気よーっていう挨拶するだけで飛び跳ねるって。どう？何の話をやろうね。こういうとこの会話の内容も知りたいわ。お、とりあえずうまくいきました。お友達になったっぽい。よかったよかった。これにこれもあげます。ん？なになに？お、実用品胃腸薬をもらいました。ありがとう。夜市。怪しげな福袋。さあ、私の楽しみの一つだ。するよ、するよ。マサオさん買ってあげてよ。見ない。買います。でも、怪しい福袋5000円って高いよね。一つ目の中身は？食べ物、松茸が入っていました。松茸、さっき人にあげたばっかりだ。二つ目は？レース編みベスト、ワンピが入っていました。かわいい。いいやん、これ。オッケー。三つ目は？お、
ポンポン付きキャスケットが入っていました。いいね。おしゃれおしゃれ。ポンポン付き。私こういう帽子かぶらんけど、かわいいなとは思う。へいへい。ああいうのが似合う女の子いいよね。あ、慰め会開催中だ。誰かが慰められているようです。見て行こうか。黒影さん？この前、チョコレートパフェも作ろうとしたら、いつの間にかパエリアができてたよ。多分何一つ材料被らないんじゃないかな。おっちょこちょいとかじゃないよ。乾いた笑い。この店、猫まんまがメニューから消えちゃったね。メニューに猫まんまがあったの。猫まんまばっか注文してたよね。美味しかったのに。え、それはまかないとかではなくて。そういえば、この前、相方ニュースに出てたよ。かっこいい。お。なんかあれやね。クラくんばっかりものすごく気を使いよる感が。やばいね。クラくん超いい子だわ。ほい、それじゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。じゃあ今回もこの島に住みたいという方が来てくださったので、QR コードを読み取っていきたいと思います。QR コードを読み取る。むーちゃん、ノリ系第一印象気さく、特徴直感&勢い重視、大雑把、楽観的、熱しやすく冷めやすい、ワイワイ型、何でも楽しみたいタイプ、知らない人ともすぐに仲良くなる、大変なことでも楽しみに変えられる人。あれかな、こういう人が多かったら喧嘩が減るんだろうか。ほい、オッケー。お、ポンって。ニュース速報ね。今マンション変わったね。確率に変わったよね。ほいほい。マンションの改修工事完了。いや、今のは本当にちょっと目を離した隙にって感じやったね。おー、これで100部屋すげえ。なんかピッカピカや。いいねいいね。マジか。じゃあこれで最終やね。ほいほい、ありがとうございます。ほら、ピッカピカ。え、なんかさ、こういう素朴な島やのになんかマンションだけ立派っていう。うわすごい。なにこれ、すご。うわ、入り口豪華。ねえ、やばいね。ほい、入ろう。わあ、すげえ。へえ、あ、あれか、最上階は4部屋しかないのね。なるほど。わあ、もうあとちょっとやん。ほい、ということで、新しく入ってくれた、むーちゃん。あとちょっとでもう満室か、やばいな。むーちゃんです。誰とでも死ぬ仲良くできる女です。いいことだ。それでちょっとみんなの喧嘩を減らしていってよ。間に入って。うわ、もうほら、島に引っ越してきて早速旅人と仲良くなってるよ。さすがやん。ほい、それじゃあお腹すいとるやろうけんね。お腹すいとるやろうけんね、唐辛子っておかしいよね。ちゃんこ鍋でもどうでしょう。ほい。がっつりすぎかな。まあ、でもほら、野菜多いし。そういう問題じゃないかもしれん。どっちにしろお腹いっぱいやけど。結構美味しかったようです。ライチちゃん、お、誰かとお話し中やけど。そうそう。入るよ。ごめんね、みんななんか、携帯で話してる途中で入ってったら速攻で隠すよね。グッモーニーン。ゲイコと友達になりたいです。おー、いいやん。紹介するよ。ぜひぜひ。レイコちゃんどんな感じやろ。とりあえず、礼儀正しくかな。アドバイスありがとうございます。では、ちょっとお話ししてきます。ほいほい、いってらっしゃい。この礼子ちゃんの見た目と部屋のギャップね。礼子ちゃんこそあれやん。海賊っぽい部屋に入ってそうやのにさ、可愛らしい部屋におるっていう。
ギャップ萌えってやつやね。お、お友達になった？うまくいきました。ありがとうございます。おかげで友達になれました。いえいえ、よかったよかった。お、レベルアップ。ということで、レベルアップして、今回は、テニスラケットとかどうでしょう？ん？バットに変わった。はい。どうぞ。道具、テニスラケットをプレゼントしました。これもあげます。ん？なになに？お、実用品オルゴールをもらいました。ありがとう。ほい、そして、B ニュース。ほいほい、お願いします。幻か、伝説のケンタウロス目撃される。伝説の生き物となれてきたケンタウロスもアユナ島の北部という情報が寄せられました。みんなよくいろんなもの目撃するよね。集団行動しよるっていうね。お、矛盾が。偵察では写真が偽造された疑い。写真が偽造された疑いも。それは何？詐欺罪とかになるの？ノーコメントでお願いします。なぜノーコメントなんだ？そんなバカなことが起きるなんて。ねえ、実際に会ったとしたらそんなバカなことがってなるよね。しかもあの感じで行くと、ケンタウロスはケンタウロスでなんか人間のような感じで生活しよるよね。同じように。ほい、それじゃあ、今回はこの辺で終わりたいと思います。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。じゃあ今回も、この島に住みたいという方が来てくださったので、QR コードを読み取っていきたいと思います。はい、QR コードを読み取る。みーちゃん、なごみ系、第一印象穏やか、特徴、マイペース、ナイーブ&デリケート、素直、気配り上手、みんなに優しい、ふわふわ型、究極の癒し系タイプ、楽しいことはすぐに顔に出る、嫌なこともすぐに顔に出る。あ、すごい、髪の毛で跳ね取るのとかできるんや。かわいい。ね。ほい、オッケー。ほい、それじゃあマンション行ってみよう。おー、今回もなんかいろんなマークが。ほい、それじゃあ、ゆかちゃん怒ってるな。ということはこっちも？いや、寝てる。あやちゃん入るよ。そして夢の中にもお邪魔させていただこう。さあ、なにこれ？なんか旅行券がめちゃくちゃ崇められてる。怖い、なんか。お、なんか言う人が変わった。なになになに、これってまた終わりがないタイプの夢かな。旅行券をそんなに崇めて何がしたいんだろうか。どういうわけか実用品旅行券を拾いました。まあ、旅行券もらえるのはありがたいけどさ。でも今の夢ってさ、物変わってくるよね、多分。その度に、もらえるものは変わるのか。お、何？起きた途端に天気の心配？新しく来た、みーちゃん。入るよ。お、和室だ、和室だ。いいね、いいね。ザ、日本人。究極の癒し系女子、いいよ。きっとモテモテだ。ゴミの日って、何曜日でしたっけ？最近、物忘れが激しくって。大丈夫、物忘れ。ゴミの日は火曜日と金曜日。ここの地区はね。じゃあちょっとお腹空いとるっぽいけん。何かしらご飯を。納豆。納豆健康にいいよ。匂いが苦手な人も。なんか、外国の人って結構苦手って言うよね。どうぞどうぞ。あれは、匂いがなんかな？味が？ああ、ごめん、好きじゃなかった。あんまり美味しくなかった。ほい、それじゃあ、モカタン行こう。入るよ。何やってたの、今。頭かいてただけかな。グッモーニング。グッモーニング。星こん
教えてください。落ち込んだ時に使う言葉、何かな。落ち込んだ時、うわーとかでもそれ言い方によるけど、うわあん、うわい、喜んどるみたいになった、うわーで、なんかこうこういう感じ、決定いい、でいいですか。いいよいいよ、オッケー、はい、わかりました。ほい、それを使う日が来ないことを願ってるけどね。ミクルが他の人と遊んでいるのも見るとちょっと焼けちゃいます。なんか女の子ってこういうのね、珍しくないというかよくある感じよね。その別に彼氏とかじゃなくっても友達相手に、なんか私の方が仲いいのにみたいな。男の子同士はそういうのあんまないんかな、聞かんよね。男同士の友情とかよく聞くけど。じゃあちょっとお腹が空いてるっぽいので、ペペロンチーノ。あれやね、マカタン結構いろんなもの食べとるね。いただきます。どうぞどうぞ。おいしい？ちょっと濃厚すぎたかな、朝から。お、結構おいしかった、よかったよかった、レベルアップ。それじゃあまた久々に歌を。何がいいかな。ヘビメタ、アイドル、ロック、ラップ、演歌、オペラ。じゃあやっぱアイドルかな。アイドルって感じよね。あげる。ほい、どうぞ。歌、アイドルをプレゼントしました。ということで、さあ音楽堂へ行こうか。そしてグループを組みます。グループの結成編集。よし、じゃあこれを歌ってください。でも4人組ってなんか微妙。いや、でも立ち位置的にはいい感じだぞ。なんかあと1人おったらちょうどいいかなって感じに見えるよね。でもおー、いいねいいねこれはその時その時みんなが着とる服？じゃあ服装とか合わせたらもっといい感じになりそうやね。ほら、あっこのさ、右側にまだ一人入りそうやん。おー、なんかあれやね、みんなの声が合わさったらやっぱり違う感じに聞こえてくるよね。おー、ちゃんとみんなのパート割りもあっていいと思います。ふふ、もうちょっと歌が長かったらもっといいんやけどね。ほい、ということで今回はこの辺で終わりたいと思います。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。で、今回もこの島に住みたいという方が来てくださったので、 QR コードを読み取っていきたいと思います。 QR コードを読み取る。ゆうさん、ドライ系、第一印象自信家、特徴、形式的、負けず嫌い、短期、ズバリ言い切る、成果にこだわる、バッサリ型、我が道を突っ走るタイプ、他人の言うことは気にせず、何でも素早く行動する、できるやつ。バッサリ型？バッサリ型っておったっけ？初めて聞いたような気が、せんでもない。ほい、オッケー。ほい、お、そしてこれは、これ、おお、やっぱり。アユナ島の管理人さんへ、安心して眠れたからちょっぴり寝坊しちゃった。止めてもらったお礼にプレゼントを置いといたよ、安弘より。なになに？お、お宝銀貨が入っていました。ありがとう。これはもしや、入るよ。次こそか。次こそか、アスム。切ない。聞くよ、聞くよ。よっしゃ、来たー。次こそ、次こそ私頑張ります。頑張れ。どこでプロポーズするのがいいでしょうか。ね、場所はね、じゃあ、よし、高級レストランに行こう。着替えた方がいいですかね。いやね、普通の格好の方がまだいいよ。もしや普通の服持ってないとかじゃないよね。弾丸、あ、これでいい、これで。はい。高級レストランに、それでいいんかわからんけど。まあいいだろう。
もするタイミングに自信がありません。そこは私に僕のことも考えているときに今だと合図を送ってくれますか。オッケー、私に任せとけ。頑張るよ。プロポーズに行ってきます。よし、緊張する。ここでミスしたらまたしばらくは無理になってしまう。頑張るね。さあ、考えるんだ、アスムのことを。あ、ちょっと。ダメだ、タイミング。もう現れた途端、現れた途端。さあ、現れろ。はい、来たー。よし。全然プロポーズの雰囲気じゃないけど、私。OK、グッド。人多いね。はぁ、やばい、緊張する。緊張すら。よし。ごめん、私の掛け声でなんかムード丸、丸台無しな感じやけど。丸ってなんだ。グッド。あと一回か。多分。さあ、おっしゃー。あれ、まだか。何？順調に進みよるよ、みんな。グッド。お、心臓の音がさらに。あ、間違えた、ごめんね。うわぁ、最悪だ。待って、一個ハート余裕あったのに。ごめんね。次こそだから。アスム。えい！おっしゃ、いったー！はぁー。これで断られることってあるんかな？やったら切なすぎるんやけど。あー、よかったよかったー、もう。ねえ。私が一番緊張したんですけども。やったー、やったよ、みんな。楽しみにしてくれてた人。実用品、大人スプレーをもらいました。ほいほい。大丈夫、大人スプレーで。使うよ、もちろん。ありがとうございます。では、大人スプレーをかけてください。ほいほい。それでは、よろしくお願いします。いくよどうだ。おー、いいね。成長したよ、二人とも。ありがとうございます。大人になれました。いえいえ。もう、子供じゃないんですね。そうだよ。もう、夫婦になったよ。それでは、いやー、素敵。いってらっしゃいまし。久々の夫婦成立だ。いいね、いいね。ユニポンちゃん、超綺麗よ。やっとこの日が来た。ほう、みんなも祝福してくれているね。ほら、みんな微笑ましい感じで見てくれよりよ。シュリカちゃんの手の叩き方が面白かった。ほープロポーズめっちゃ手にグッて力が入る。お、新婚旅行 in スイス。コルビュジエハウス。お、今までスイス行ったことないんじゃない？お、いい感じで映せた。よかったよかった。アルプスの山々です。アルプスの山、でもアルプスの山々って見た気がするな。アスムの顔。ルツェルン。スイスはあれだね。言いにくいのがいっぱいあるね。ルツェルン。さあ、帰っておいで。新婚旅行は楽しかったかい？おー、よかったよかった。なになに？あ、やっぱり初めてか、スイス。お宝カウベルをもらいました。カウベルって何？ハンドベルとかの仲間かな。ほいほい。そして、ミーニュース。ほいほい、お願いします。チータンルームランナー。え、なになになに？いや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 。
すごいな。え、すごいな。どういう風に支えとん、あれ。でも今映像あったよ、映像。もう心配よね、あんな状態。ほいほい、ありがとう。ほい、ということで、今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。